何してんのあなた。ねえ、ちょっとお兄ちゃん行って、早く。お兄ちゃん転がってるから。うわ、もうちょい行って。おシャンプー行ってきたな。チリンチリン乗ってな、気持ちよかったな、もうちゃん。かわいい。あら、出てる。めっちゃ出てる。イケメンやわ。パパ絶賛してたで。いただきます。2杯目です。